皆さんこんにちは、日本人兵庫県民神戸市民の淡井圭介です。本日2023年9月15日10時51分、皇室ご一同の方たちへと、あと佳子さまへのメッセージなんですけども、まあ最近もともと眞子さまがされてたお仕事で工芸品の視察へ行かれた時なんですけども、以前も眞子さまの時もそうだったと思うんですけどね、その網目になってるお着物みたいなものあるじゃないですか。まあその前の筆入れとかはまだ理解できるかな、どうかなっていうところなんですけど、まあ本当のところなかなか今の時代筆を使ってる人はいないとまあそういう部分等々あって、金網のねこう丸いああいうふうなものを見た時に、今時どこで使ってるんですかぐらい突っ込んだねってこう思って、まあそれがまあもともと眞子さまの時からそういうようなこととか、まあ実を言うと、まあ今まで、まあ紀子さまはね、覚えてまあくれてるとは思うんですけども、その後の映像がね出てきて、その紀子さんは本当は昔からそうだからっていう、その僕がちょっとこう面白いことを伝えて、まあ場が和んで、まあ自然と笑顔でこう幼少みたいな形でこう渡せるっていう、まあその辺のところ、途中からホームページ、もう一応ね皇室の方のそのご公務をいろいろ記録しておこうかなと思ったんですけども、もう途中から忙しすぎてあれもこれやでもうスポーツの勝ち負けから、まあ、結局棄却されたんですけども、その裁判の訴訟のね、まあ僕は結構重要視してたんですけどね、その行方によって日本の少子化に関して一つ解決の目処がつくと、まあこれは少子化問題に関しては、まあもちろん天皇陛下はその日本国憲法で国政には関わらないっていうことになってますけども、まあ僕の考え方としてね、少子化対策っていうのは本当はその個人情報保護法とか出来上がって2003年から少子化が始まってるから、個人情報保護関係とか特定秘密保護法案というものを撤廃、法律の数を少なくしてあげなかったら法律が積み上がりすぎてるから後の世代が大変であると、まあこういうことですね。でまあその精神病院に関して精子が生産されなくなる薬を作っていた、でそれを飲んだ人がもし子供ができた時身体障害者が生まれてるのかどうかっていう調査で、やっぱりこの神戸市北区や三田市に精神病院が、3つほどあって、その近くに身体障害者の施設があると。だからこれを考えた時に、その医療業界のそのむちゃくちゃなお金の稼ぎ方とかそういったことは全て明るみになるんで、まあ請求してくる金額自体が普通じゃないんですけどね、宝塚三田病院なんか1ヶ月の入院で100万超えの請求ですから、まあほとんどは税金で賄えるんですけども、高額療養費制度とか。だけども、その大阪の一等地である大阪ヒルトンホテル、まあ開業して15年ぐらいの頃に、私が1999年頃に働きに行ってるんですけども、関西ナンバーワンの売り上げが誇る王朝というレストランです。そのヒルトンですら、一泊3万円ちょっとなんですよ。って言ったら同額でしょ。それは絶対ありえないんですよね。4人部屋とかで、入れてる建設費と土地代を考えると。だからちょっとその医療業界の、まあ、異常なお金の稼ぎ方とか、そういうふうなところとかもね、まあ、長年、10年以上、長官と夕刊全国紙5紙を、目を通してきて、10年以上、まあそういう期間があったんですけども、その精子が生産されなくなる薬を飲まされた件で、勝訴を取られた方の件は一件も見たことないんですよ。
だからもともとそれは勝てない仕組みになってるのか何なのかっていうところはあるんですけども、そこは、改革するべきだなと思っています。少子化の一つの大きな要因ですからね。まあちょっと楽しい話からちょっと真面目な話になりましたけども、まあ今年12月28日に皇居の方へ、訪ねに行きますので、まあ1999年の男性に行った時、佳子さまに会わせていただける段取り、そこで会ってればもう物事が少しでも済んだのにみたいなところはあるんですけどね。まあ武田恒康さんとか、まあ、他の、まあ、旧宮家の方たちも含めて、まあ、淡井圭介のことを覚えてくれてる方で、まあ特にこちらまで会いに来ていろいろ話された方とかともお話ししたいですし、まああとは自然再生可能エネルギーの分野ですね。地下水流トンネル発電や かまど発電、河川水門化、栄式ダム発電、マグマ発電、まあそのあたりも結局始めなければならないで、私の方ではその始める順序として途方に暮れてるっていう部分ですね。特許を出願したとしても今の状況だったら経団連とかとつながらなかったら大きなお金は動かないですから、河川水門化、栄式ダム発電とかが進められない。まあエネルギーの残存量問題ですね。石油の残存量は2020年で 53.5 年分、2019年の世界国税税という、まあ、国連が発表するデータ、まあ、これは少し前のものなんですけども、2014年から15年、まあこちらの方もこういうふうなものなのね、その世界国税税の2019年のデータでは69年分だったんですよ、石油の採掘可能埋蔵量が。安倍政権の時にこれ数字が横ばいの国って採掘した分の数引いてないでしょうって、これすぐに計算するように言ってもらえますかっていうことで国連通して、まあその数年かかるんですよね、いろいろ会議を通して国連まで話し上げて、国連から世界各国へその話を振るわけですから、まあそれによってその数字が一気にガタッと減ったと、これが現実なので、90億人の命がかかってますからね。だからそういうふうなものを早く進めなければならない。まあ自然再生可能エネルギーのことだったらかなり長けているので、いろいろ話したら面白いと思いますよ。もちろん佳子さまとのメインはその結婚問題でね、僕の身勝手な結婚希望第1位として挙げてますけども、まあそのあたりでご回答いただけたらなと思います。まあその今までのテレビを通しの映像で、まあそういう、まあ、真面目な人じゃないと私も困るからとか、まあ結婚する相手の範囲みたいなところで、でまあ佳子さんもそのどこかのホテルとかで淡井圭介がその電波の方法でね、会いに来るんじゃないかっていうところで、多分あれホテルオークラじゃないですか、どこかのホテルに来られていった。だけどもね、その方法はちょっと難易度高すぎますね。僕の方に情報で電波で何も入ってきませんので、いつどこそこに来てるっていうことが、まあ本当は昨年会いに行こうとしたんですけども、精神病に入れられて、まあその辺のところがね、結局何回も言いますけども、何かバレたら困る組織がいたのかどうかとか、まあそういうことですね、医療関係含めて。まあとにもかくにも、2023年12月28日に、まあ前向きな気持ちで皇居行きますので、まあ皆さん会わせていただけるように、ご対応のほどよろしくお願いいたします。まあ、昨日やっと阪神タイガース、まずはセ・リーグ優勝して、まあ一安心ですね。まあなんとか日本一を取ってというところですね。今シーズンのスポーツの勝ち負けの一番、まあ、軸としているところは阪神タイガースの日本一。それは法の下で平等であって、1950年からのね、その優勝回数で見ると阪神タイガースって優勝日本一1回しかなったことないんですよ。で最下位が史上最多で、まあ今年は
阪神タイガースの番でしょうと、まあ、いう部分で、もともとセ・リーグとパ・リーグの優勝している回数も大体同じぐらいで調整されてるんですよ。あとはそのリーグ内の優勝とかも含めてなんですけども、極端に偏ってた数字を、均一にする地方交付税法がありますから、国が一度集めたお金を各地方に分配している、そういう部分等もあって、まあ、ファンの、ね、人たちの心情もそうですし、まあ、優勝は均一化していこうと、まあ、そういうふうな形ですね。あと最下位の数も、それがなかなか難しいんですよ。もう巨人はもうこの長い歴史で1回しか最下位になったことなくて、民間で一番最初にテレビ局が開局したのが日テレでしょっていうことは、電波使って神がかり的な力のその搾取、まあそういったことが多分行われていたんだろうなっていう部分が一点と、もう一つは同じ東京都のヤクルトを犠牲にしていた。1977年の淡井圭介が生まれたぐらいの年から物事がだいぶ変化してるんですよ。それまでは巨人ばっかりが優勝してたんですよ。びっくりしますよ、本当に。毎年毎年巨人ばっかりで、本当に。ほとんどの年が巨人が優勝。まあ、お客さんもあんまり、その、プロ野球ファンが、の人が今の時代ほど多くなかった。だからそういうふうな形で日本代表とかを構成してましたから、それは世界戦で通用しないですよ。本当に実力はあったのかどうかの話とかにもなりますから。まあ、その辺のところはね、ホームページ、淡井圭介の履歴の、まあ、100番台で、まあ、プロ野球界へのメッセージか、そのあたりで、今年のワールドベースボールクラシックで、まあ、僕はどういうふうなことを投げかけていたりだとか、試合中頭を貸していたりだとか、まあ、そういった部分でね、ある程度のことが分かるようにはなってます。あくまでもある程度ですよ。本当は言葉の数だけ事象があって、それをコンピューターがいろいろ覚えていて、それに合わせて対応をしなければならない。まあ、人間が思ってる内容をこちらに電波で伝えてきて、コンピューターが言ってるように思わせてる可能性もあるんですけども、まあ、どこの誰がどういうふうなことでっていうところは特定ができないんで、まあその対応の応酬ですね。それを乗り越えてな。まあまた加古さんは髪の毛伸ばしていただけると嬉しいなと思います。やっぱりまあ基本的に僕は女性は髪の毛伸ばしてる方がまあ綺麗だなと、まあ女性らしいなと思いますね。まあ顔の調子を飲んで実際あると思うんですけども、僕も含めてそうなんですけども、まあホームページは淡井圭介の劇のあの運転免許証の顔って一つグレードが下がってる顔なんですよ。でフルーツラパークでも1997年8年働いていた時に、まあかなりの男前の顔もあったんですよね。まあまあ、その辺のところは芸能界の人の方が得意なんでしょうけども。まあ、佳子様と楽しいお話だとか。まあ、小室圭氏、まあ、小室圭君と呼んだ方がいいですかね。若い子の彼も会いに来てくれましたから。まあ、お話できたらなとかと。あと、まあ、なる人様たちもそうですし、文人様や紀子様もそうですし。まあ、数年前に悠仁さまがね、僕の自宅多分訪ねられたと思うんですよ。普通にインターホンをして、まあその辺のところの記憶も一致してるかどうかの確認もしたいですし、まあ陛下通して、岸田総理とお会いした方がいいと私は思ってます。まあ菅さんとかもそうですし、その辺のところで自然再生可能にまあ、ああいった部分を進める、こういった部分を進める、そういうお話等ができればなと思います。まあ、佳子さまは翌日が誕生日ですから、まあ、お祝いはできたらなと思います。
もう彼女いない歴がずっと続いていた人間ですから、どうしようって思う。お金もないし、お祝いお祝い、まだ何もね、そう、これ正直なところ、お祝いな、何をすればいいのかな、何を、もうそのプレゼントもの、高価なものは無理だし、やっぱりお手紙とかになるのかなと思ってるんですけども、まあ何にも考えれてないという、もうね、何か思い出せたらいいんですけどね、そこからの話とか、それを文章化して、それで喜んでいただけるような内容にまずできたらいいんじゃないかなと思います。まああとは小室圭氏とか法律に強いからね、助けていただけそうなところであればね、例えば我が天下とか戦国父母で、私の提案して作っていただいたゲームですから、まあ別行さんにいくらかお支払いしていただきたいでしょうし、まあ経営者として株を持つような話だったら、それはそれで、どういうふうな話になるのかっていうところあるでしょうし、僕は中国を話せませんから、まあ元をたどると、その別行さんももともとは違う名前だったんですよ。で、僕からの提案で別行っていう名前に変えていただいてるんですよ。まあそれを別行というその技術が、昔加工する技術があって、それをまあ中国がもともとなのか、まあ日本なのか、まあ多分中国からの由来なんじゃないかなと僕は思って、まあ日中友好関係で、まあ別行というお名前でどうですかということで、社名がね、まあ別行という形に変えていただいたんですけども、元行くと、その、まあ、カタカナ表記で、英語関係の名前の会社だったんですよ。だからもしかしたら、まあ、外資でアメリカとかの会社だったのかなと、まあ、株の比率とか見てみなきゃわからないですけども、基本的に多くのコンピューターの時を持っているのはアメリカですから、まあ、佳子さまと楽しいお話とかできたら、まあ一番幸せなのは結婚話が佳子さまと進んでご結婚できたらなと思っています。まあこの辺も気持ちはっきりと言っておいた方が、いいかなと思ってます。かたや、テレビ局関係で、ね、佳子さまに振られてしまった場合、もう なぜ振るっていう言葉になったのか僕も疑問なんですけども、これね、ちょっとあの言葉の話取れますけども、あのアメリカの方のねピッチャーで一番優秀とされるピッチャーに贈られるのがサイヤング賞っていう名称なんですよ。多分日本語とアメリカの言葉が英語は混ざってね、サイヤングなんだと思うんですよ。最も若いで、最もっていう感じで、サイヤングっていう、サイって読むじゃないですか。で、もともと第二次世界大戦の前は、日本とアメリカ、日米野球の交流とかあったんですよ。だからいろいろ、日本語と英語混ざりとか、日本語と他国の言葉がこれ混ざってるんだろうなっていうのは結構あって、昔ね、そのテレビとかなかった時代とか、ラジオだった頃の時代とか、娯楽はなかったから、多分言葉遊びとか結構してたと思うんですよ。それで後の世代まで引き継がれていったっていうね、あのそういう部分があったんじゃないかなと、まあ思っています。まあそれで、まあ先ほど何を喋ったかもう忘れてしまってごめんなさい。その英語と日本語混じりで、何かを表現しようとしてたんですけども、ごめんなさい、話それて忘れてしまいました。まあな、そうそうそう、テレビ局関係でね、その淡い系ですけど、結婚話をしに来た人とかで、まだ結婚できてない人とかで、もしそうそう振られたの話です。振るって結局野球からのバットを振るとかね、その、これね、裁判所のその執行官室行っても表現としてね、まあその時口座を差し押さえても相手がお金を持ってなかったらの話をした時に、そういう場合は空振りですとかおっしゃられるんですけども、結局それって野球じゃないですか。空振りするとかの
もうね、その相手に振られる振られる、うん、それもしもうこちらが強引に持っていくとしてジャストミートで結婚だったらどうするみたいな。ごめんなさい、今ちょっと自分で自分にノックアウトで、まあ、面白い話の方で。まあね、その一応テレビ局の方にもそういうふうな、もう僕46歳ですから、もう本当に早く相手探さなかったらもうどうしようもないしと、まあまあもう本当は誰も相手いないのかもしれませんけども、そこ踏ん張ってというところで、もう佳子様に振られたらテレビ局の方で、あの淡井圭介と結婚話してきた人間、その名刺をずらっとこう出しようかな、まだ結婚しない人とか、まあ、うん、先に結婚した人で探してもらうとか、まあ、本当のこと言うとお金もいりようだから、だから淡井圭介からの提案でできた番組に東京のテレビ局って各局純利益しっかりと出てますから、営業利益、経常利益、純利益の順番で設備投資とか全部終わってるところが純利益にたどり着けるんですよ。100億超えてる1年で純利益が100億超えてる会社がいっぱいあって、淡井さんから作ってもらった番組で、それも視聴率に合わせてね、平均視聴率より低かったら1回の放送2000円とかね、で平均視聴率と同じぐらいだったら、まあプラスマイナス 1% ぐらいでね、まあ1万円だとか、全国放送だったら、で視聴率より、平均視聴率より高かったら 1% を超えていたら、1回の放送に2万円だとか、それ計算してみたんですよ。たくさん僕の番組、まあ50ほど提案してきましたけども、まあ同時期に放送されている番組って、まあ一番多かった時に2、30なんですね。でそれで計算すると、まあ大卒の人でボーナスがしっかりと年間、まあ4ヶ月分以上出て、住居手当があって扶養手当がある、まあ他にもね、本当は有給休暇とかいろいろあるじゃないですか、あの育児休暇とか、そういう部分を含めると同じくらいかなと、まあそれぐらいの金額なので、特別欲張った覚えはないんですけどね、その自分なりにいっぱいいろいろ考えて、知識フル回転させて、世間に向けての良いメッセージとかでね、いろんな良い番組を作ったつもりです。まあ淡井圭介の提案で作っていただいた番組っていうものが、まあ1番から100番までの間にあるんですけど、すごい行になっていて、まあ探すの大変だとは思うんですけどね。まあ良い番組いっぱいありますよ、感動できる番組だとか、まあ内容一つ一つの培養内容がね、こういうふうな意思で作ったっていうものを聞いていただいたらね、あと番組内容とか見ていただいたら、まあ感涙するところは感涙するでしょうし、淡井さんが加わったらやっぱり番組の質が変わってくるなと、まあそういうふうなところをね、ご理解できるんじゃないかと思います。まあ宮内庁の人たち助けてみたいな形でそれぐらい支払ってくれたらいいのにって思うんですけどね。まあそれがそういう部分、そのべっこうさんとそのテレビ局のそういう部分と、あと任天堂スイッチもね、僕からの提案で、まあ作りました。持ち運びができて、テレビとつなげれて、まあその画面でもゲームができてっていうものですね。でまあ1997年8年のフルーツラパークキムチの頃から、大手ゲームメーカーのスクエアエニックスさんだとか、カプコンさんとか、そういうところ、まあ、あとはスーパーロボット大戦を作ってる、ナムコバンダイホールディングスですかね、バンダイナムコさん、まあああいうふうなところと結構いろいろ関わりあったんですよね。だからその時に任天堂さんが、任天堂スイッチというゲームを作った時に、各ソフトのメーカーさんついてきてくださいよと、その任天堂さん独自のマリオとかファイアーエンブレムとかいろんなコンテンツは作ってるんですけども、いろんなソフトメーカーがついてきてくれなかったら無理なんですよ、売るのって。本当にまあそこで事業がうまくいって、それまで任天堂さんがね、そのソニーさんが大手家電メーカーが、ソニーさんがプレイステーションで乗り込んでこられてから、任天堂はもうどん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 加工していって、まあ気がついたら数年前とかはね、任天堂スイッチを出すちょっと前の頃、
1年間で何十億円と平気で赤字出していて、もう今本当のところ株、任天堂さんは 100% 持ってるのかな、どこの会社が持ってるんだろうのところから、まあ、任天堂スイッチの案を提案して、まあ、中国市場とかも進出させていただいて、まあ、もともと、まあ、ゲーム関係はいろいろ関わっていて、まあ、ネオジオというゲームが私が小学生ぐらいの頃、SNK という会社が作ってたんですけども、画廊伝説とかキングオブファイターズとか、まあ、他にもいろんなゲームを作ってたんですけども、とにかく高かった。本体と、あと、家庭用のね、ゲーム機で言うと、CD 型タイプじゃなくて、DVD 型のタイプじゃなくて、カセットのロム型だったんですよね。それでもう1万いくらとか平気でする値段で、売れるわけがなかったんですよ。その頃、PC エンジンとかメガドライブとかセガサターンとかいろんなものをね、だいたい 3台ぐらいの家庭ゲーム機で、こう、潰し合いを行っていたっていう、もう日本でまとまったらいいのに、こんなに効率の悪いことするから、あっちこっちで倒産があって、まあそういう話になってくるんですけども、まあ結局その、ネオジオ SNK さん自体を中国の方で、まあ、ケンオーという名前の方で、買い取っていただいて、まあ、そこでね、その買い取ってもらってたっていうことを僕は忘れていまして、サウジアラビアの方にその、まあ、ネオジオシリーズ、まあ、クオリティはかなり高いものを作ってると。でただし日本の場合は過剰競争になってるので、まあ、第一次産業とかインフラとか、まあ、農業、農林水産業と、あと工業関係とインフラ設備が整ったら、まあ、あとは娯楽関係だけど、どうしますかと、どうされますかと、関わっておきますかということで、まあ、サウジアラビアの方もその圏央という株を 30% 以上、まあ、保有されたと。まあ、ちょうど私からの提案でサルマン国王とかでも来ていただいた頃ですね。ムハンマドさんには地下水流トンネル話とか、地下水流トンネル発電とか、河川水門開式ダム発電の話は伝わってるはずです。それに合わせたコメントを、発表されてますので、町の作り方でね、いろんなことを提案して、効率の良さでね、まあ、高速鉄道が走りながら、その周りに、まあ、町が出来上がっていく、要するに一直線な町みたいな形ですね。その方が配線もその電線つなげる電線も効率いいですし、その辺は河川水門開式ダム発電と地下水流トンネル発電を見込んで、あとはね、太陽光パネルだけじゃなくて赤道直下のところは太陽熱発電っていうものがあるんですよ。これもホームページ YKS の日記の40番台か50番台にあります。今まあ一時停止しておいていただいてメモしてもらったらね、僕はナンバーを読んだ時一時停止を押してまあメモする、まあ、こういうふうな何でもいいから、まあ、広告の裏とかいらない紙の裏を、まあ、先に用意しておいて、横に鉛筆でも用意しておいて、まあ、いつでも一時停止をしてこうメモできるような状態、まあ、デスクとかで僕の YouTube の内容を聞いていただく形が一番いいでしょうね。慣れたらもうそれですぐさっさっさっさとメモして、で、アクセスできるようになりますから、それは僕からのホームページから、もともと太陽光熱発電に関して詳しい内容を掲載されている、ところにアクセスできるようにしています。そういうようなものもありますんで。いろんな自然再生可能エネルギーで将来のエネルギーを賄っていって、自然再生可能エネルギーだけで電力を 100% 生み出して電気自動車化、まあ、そこまでの道筋がかなりの部分で、まあ、できる範囲で見えてますんで、あ、これはできるなと。まあ、貿易輸出にもだいぶ変わりますよ。2012年の頃は少し円高ですけども、その時のね、1バレルが何ドルだったかはちょっとわからないんですけども、まあ、まあ大体でいきましょう。2012年は、原油を海外から輸入してた量が、石油関係を輸入した量が15兆円以上なんですよ。
で、ガス関係、天然ガス関係が7兆5千億円以上。で、石炭が2兆9千億円ほど。まあ、あと、ウランコは基本的にカナダさんからですね。まあ、土地が広大なのと、まあ、先を見てるんですよ、皆さん。ほとんど。あと、輸入する距離。で、カナダ。国土が広い。ウラン鉱がある程度あると。で、人口は少ない。まあ、2000万人ほどでいらっしゃると。で、やっぱり、濃縮したウラン鉱を、送っていただける。それで日本は原発としてエネルギーを得られると。まあ、こういうような仕組みですね。ものすごい量の情報量ですけども、まあ、いろいろ聞いていただけたら、私の方でお答えできる部分はお答えできます。いろいろ勉強にもなると思いますよ。まあ、悠仁様とか、お時間とかあったら、結構そういう自然再生可能エネルギーの話で、面白く興味深く聞ける話は結構あると思うんでね。まあ、皆さん、いろいろ聞いていただけたらなと思います。あとはね、最近58番、ホームページ、淡井圭介の日記の58番に解決策を載せてるんですね。人類のそのエネルギーの残存量問題とか、金属のまあ残存量問題、要するに資源には限りがあるっていう話に対してどう対応するのかっていう部分の、そこで、例えば太陽光パネルだったら太陽光パネルの方に直接アクセスできるように内部リンクを通して、まあ、そこを太陽光パネルについてのところポチって押したら、まあ、クリックでもいいでしょうし、その場面に飛ぶと、そこでね、太陽光パネルについて詳しい説明っていうものを、2023年の9月上旬か中旬ぐらいにアップロードをしてるんですよ。中旬だと思いますね。そこで聞いていただいたら、太陽光パネルについての詳しい内容とか理解できて、なぜ淡井さんがこんなに太陽光パネルを、ああしよう、こうしようっていうのかっていうところで、話が、しっかりと、理解できてくるかと思います。屋根の上、がら空きです。で、ダムの上とかをたくさん制圧して、あとゴルフ業界も、まあ最近は神戸市の北部に三田市っていう市があるんですけども、そこの、倒産したゴルフ場に太陽光パネル敷き詰めましたとか、まあ阿蘇山のふもとに、太陽光パネルを敷き詰めましたとか、まあいろんなね、ニュースありますよ。福岡ドーム17個分、まあ、阿蘇山の方ですけども、福岡ドーム17個分の面積を太陽光パネル敷き詰めたと。で、まあ、それで8万キロワットほどであると。これね、R がついたりとかしたら、時間の計算の仕方が全然変わってくるので、キロワットとか、後ろにアワーがつけないような計算の仕方で、まあ、喋った方が分かりやすいなと思います。まあ、あとは太陽光パネルについてのところを見て、詳しい説明のところを見てもらったら、アメリカが3兆円以上の投資をしていて、太陽光パネルの生産工場を今作ってる話とか、まあ、いろいろしてるんでね、まあ、時間ある時とか見ていただいて、まあ、エネルギーの残存量問題は、社会人で働く人間全員が身につけなきゃならないことだなと思って、そうじゃなかったらエネルギーの節約の方に考え方が向かないでしょう。自分たちの子孫にエネルギーを残しておいてあげなかったら、物流が全て止まって電気も発電できなくなって食料は行き渡らなくなって、日本人だったら1億人以上が餓死しますよって、エネルギーの輸入が止まったらって、まあそういう部分がありますからね。もうこれは世界中どこの国も大体の国が当てはまります。まあそこへ向けての解決策とかもあるので、お誕生日の日に僕を仲間に入れていただけるのかどうかという不安感は少しあるんですけど、まあ大丈夫だとは思ってるんですけども、2019年その皇居たどりに着いた時、入り口の警察官の方が佳子様に会いに来たんだったらもうここにいてくれたらいいからって、まあ車が多分来るんだと思うんですけども、その時も僕はもう黒い車自体を怖がってるような状態で、ごめんなさいね、芯が強いのかどうかよくわかんない人間で。で、気遣いすぎて、秋篠宮家は赤坂御所の方のはずだからと思って、歩いていきますって言って、歩いて行っちゃったんですよ。それぐらいわかると思って。けど、行ったら、入り口がいろいろ余計わかんなくなる。
ちゃんと会おうとしてくださったので本当に申し訳ないです。まあ本当は去年の12月28日に行きたかったんですけどね、精神病院に入れられて。だから聴覚行為を度重ねて行ってきた人間の思惑にはまってしまったような状態ですね。だからその人間たちは何か利益関係、まあ、僕の場合はものすごく広いですから、為替相場に関して言うと8月かな、1ドル150円に近くまで行った時、149円何十銭っていう頃ですね。一応ワードビジネスサテライトは経済関係の番組なんで、そこで言うようにしてるんですけども、まあ、世界中に情報が届くような形で、まあ過度の円安も少しは警戒してる部分がありますので、もともと世界中に言ってるんですよ。円安の時に円買ってもらったらいいですよとか、円安の時に物買ってもらったらいいですよって、こっちでもそうしますからっていう、これお互いウィンウィンの関係になるじゃないですか。これが数字のマジックなんですね。で、世界中に申し上げたのは、まあ、為替相場に関して金利運動をただおっしゃる方は言われますけども、もう一つ忘れちゃいけないのが、外貨準備高なんですね。で、一応、日本ものづくりできますよと。かなり円安ですけども、外貨準備高として準備しておくのには良いタイムだと思います。これは政府関係にも言ってますし、大企業さんにも言ってます。それこそ大企業さんに関しては、どこの国で、こういうふうなプロジェクトを今進めてるとか、そういうふうなことまで分からなかったら分からないし、正直日本の政府の方とかでもね、その為替相場について、そこまで大きく当たり前の範囲でね、ある程度数字をこう、まあ変えれる部分はあったとしても、それは金額いくらなのかとか、そういうふうなところは見通しみんなつけれないと思うんですよ。誰がどういうふうな心理状態とその会社の状態でどういうふうなプロジェクトがあって、じゃあ外貨準備、うちの会社、まあ大企業さんとかだったらちょっと持っておこうかなっていうわけで購入されるわけじゃないですか。これだけ世界中に大きな企業はたくさんある中で、政府もあって、政府で動かれる方は動かれると思います。今はちょっと、まあ持っておくべきかな、FX のっていうところで。だから、正直どれぐらい動くかわからなかったんですけども、一時期は1ドル139円。まあその後ね、また日本のことをいろいろ世間に公開して、また円安に進んで、また違う部分で話が進んで、まあ今1ドル146円ぐらいのところを、まあ行ったり来たりという状況ですね。まあ日々そういうふうなことで、いろんなことにまあ多数目を向けて、まあテレビの放送でも情報、その情報を間違えてますよというようなところは言ってますし、例えばね、数年後に太陽光パネル60万トン廃棄するとか、すごい警戒した言い方で放送するんですよ。今から本物見せますね、太陽光パネル。いろんな種類ありますよ。シリコン型でも5種類ありますから。何グラムに見えます？これで発電できるんですよ。こちらバッテリー。飛んで、台風とかで飛んでいかないように、下の土台、金属とかで置いてるんです。広いところは。で、太陽光パネルの、上部をガラスで、コーティングしてるものもあるんです。透明のガラス。グラスですね。まあ、天皇家の方たちとかだったらわかると思うんですけども、今までシャンパングラスとかワイングラスとか持ってもらったこと、まあ持ったことがあるからご理解できると思うんですけども、非常に軽いじゃないですか。透明のグラスって軽いんですよ、ガラスって。で、陶器のコップと間違えてる人が、まあ重い部分をイメージされてしまうんですけども、まあ、あんまり細かいことを言い始めると、まあ、太陽光パネルについての詳しいところを見てもらったら分かるんですけども、まあ、平気でね、その NHK のニュースウォッチなり、みんなの税金で集めて作った番組なのに、情報平気で間違えると、それ、下の台の金属とか、その、
ガラスでコーティングしてある、あの太陽光パネルとか、もうこれはもう見ていただいたら分かると思うんですけども、まあ、本当はね、そのガラスでコーティングしてるものも厚さ1センチあるかなどうかなぐらいだったと思いますよ。本当に薄いです。で、世界中で、その土台の金属含めて多分60万トンの廃棄だと思いますよ。どう考えても。こんなにペラペラで。トン、マン、誰が言い始めたんですかって。で、それを YouTube でさすぐに言って、まあメッセージで、で、次の日、その NHK ニュースウォッチの人たちがピシッとした顔で、分かってますということで、あの園としては、その僕はね、あなたたちが間違った情報を世間に公開すると、まあそれは NHK ニュースウォッチ9だけじゃなくて、他の報道番組もそうなんです。平気でみんな間違えてるから。違う。とにかく太陽光パネルを普及するにあたって阻害されるような内容で放送してるから、違う。そんな放送の仕方しちゃってダメっていうことで、まあ僕は言ってるんですけども、そこで、本当にあかんよ、本当に君たちはっていうことで、まあ僕は物申してるんですけども、まあね、あの、なかなかね、ニュースどこが間違えてるか、わかる人が、なかなかいないんでしょう。で、まあ、スーパーコンピューター系富岳はなぜ神戸だったのかっていう謎も、もしご存知の方がいらっしゃるんだったら、ある程度は二十歳ぐらいの頃、フルーツラーパークで聞いたんですよ。で、うん、テレビに向かってその言う方法とか、特に言わなくても字幕読んだだけで国会議員の人たちとかに時間軸を超えて聞こえてる。で、まあ、過去様も聞こえてる頃は聞こえてると思うんですけども、まあ、あの、基本的には付き人の方たちが聞いて、まあ、翻訳していただいてるとは思うんですけども、まあ、その、まあ、いつ使うんですかっていう、その、どこで使ってるんですかのそのツッコミの話。まあ、それはね、まあ、昔からの話であって、まあ、これを、まあ、この間の映像でもね、僕そう思ってた、そうおっしゃってた、まあ、そう言ってたっていうところでね、話伝わればね、まあ、コンピューターが言ってきてるんじゃない、淡井さんが直に言ってきてるんだっていうことをご理解していただいたら、その、僕もたまに思うことあるんですよ。コンピューターに動かされてる社会なのかな、どうかなっていうところ。だからそこは人間がしっかりとした知識を身につけて対応するっていうのが、これが正しい社会ですよっていうのは、私の中ではっきりと確立されてるものであって、ただ、ちょっといろいろ、物事のスピードは、進むスピードは大変遅れてる。ガスの残存量に関しては技術的に採掘可能埋蔵量は残り50年分もないっていう状況ですから、少しでも電気自動車に近を進めていかなければならないし、それには自然再生可能で電力を 100% 近くまで持っていくと、まあその日によってね、ある程度増減があったりとかしますから、どうしても 100% っていう数字は難しいんですけども、かたや自然再生可能エネルギーで余った電力へ、例えばリニアモーターカーのトンネルを掘るだとか、マグマ発電の、地下掘っていく、穴をシールド工法で掘るとか、符号次第で今電力太陽光パネルで余った電力とか遮断してしまってるんですよ。でそのエネルギー使って掘ってりゃいいじゃないですかっていう話になってくるんですよ。まあ原発の話とかも、賢い方法、その夜に原発の電力余るから、基本的に、金属とか澄んだったら夜の電子炉だったりだとか、それはだいぶ前から行ってるんですよ。で、リニアモーターカーのトンネル掘るんだったら夜とか、夜電力余ってるんだったら、そのマグマ発電用にシード工法で、穴掘っておくと、それは資源の採掘にもつながりますから、マグマの中にいろんな資源が、金属類が融解して入ってる場合がありますから。まあ、家とかよく見てたらわかるんですけども、空き家でね、家の中の電気つけっぱなしにしてるんですよ。だから余ってる電力を、どこかに逃がさなかったらショートするっていう考え方で、その電気がね、溜まりすぎたら、
その火花を散らして、電線とか火花散らしてる映像とか見たことあると思うんですけども、ああいうふうな状況があるんですね。それ対策で家の中に電気つけてるとこ多すぎるんですよ。その電力全部カットして、そのエネルギーで穴掘ったらいいでしょうっていうことをずっと言ってる。で、まあ、もう20年ぐらい前ですけども、中部地方ぐらいかな、まあ御嶽山っていう山があって、そこも火山噴火してるから、本当は穴開けてメタンガスとかを抽出して、それで、まあ都市ガスに利用したりだとか、まあ航空機を飛ばすように生成したりだとか、工夫はいくらでもできるんですよ。で、天然ガスの7割は石油が揮発したものなんです。だから石油残しでガス残しにもつながってくる。都市ガスなしでみんな生活できないでしょ。一応僕は今夏場は今まあお風呂は当然年から年中まずお風呂炊かないです。160リットルも沸かすなんて、そんなめちゃくちゃなガスの使い方しちゃダメだっていうのは僕の考え方で、鍋沸かしたらわかるでしょ。160リットル沸かすってどれだけ大変か。これはすごい量のガスが使われてるなっていう話になりますから、だから僕は、まあ、冬場でも風呂はなかなか炊かないやつ、体調が悪い時ぐらいですね。お湯のシャワーで済ませます。夏場は水のシャワーで済ましてます。エアコンも使ってません。扇風機もね、ほぼ使ってませんね。今年扇風機回したの10回以内ですね。もしかしたら5回以内かもしれません。網戸です。まあ、そういうふうな形の運動を広げたら、全員が、ほとんどの人間がね、ほとんどの人間はそれできるんですよ。ほとんどの地域は。みんなが、例えばその、お風呂を炊かなくなったら、どれぐらい貿易収入でガスだいぶ減らせるかって言ったら、数千億円ぐらい変わるかもしれないですね。まあいろんな話、淡いケースけど保持してます。楽しい話もね、まあくだらない話含めてなんですけども、本当は 32GB 分も録画ができやん。まあいろいろありますよ、本当に。まあまあ楽しいお誕生日を、まあ佳子さまと過ごせたらなと思います。まあいろんな点を含めてね、いろんなことをお話ししましょう。結婚問題、まあ僕と結婚する気、ごめん無理っていうことだったら、ごめん無理って言ってくれたらいいですから、その代わりちょっと手伝える範囲は手伝うよとか、そういうお話でもいいですね。まあ僕は佳子さまと結婚できたら、ものすごく人生、ハッピーです。悔いはありません。まあ、うん。そういうことです。皆さんチャンネル登録と着信履歴がアップロードした時に来るように設定していただけると助かります。それしてくれたら、淡井さんが私たちに向かってこういうメッセージ発信してるなっていうのが、名称見ていただいたらね、わかるかと思います。まあ他にもいろんな名称で気になる部分とかあったら見ていただいたらいいと思いますよ、うん、それでは佳子様を中心に皇室ご一同の方たちとお会いしてお話しできることを楽しみにしています。まあ成人様とか雅子様、まあ、もともとフルーツアパーク、その1998年で清掃で会議された時あったじゃないですか。確かその時に僕みんなの前で人権作文読んだと思うんです。今でも家に大事に置いてます。もう本当にボロボロですけどね、もう中学生の頃に書いたものですから、色が変色して。それで黒人初の大統領、オバマ大統領とか、まあそういう良い話、本当は世間に本当に公開するべきだと思いますよ。これで余計なニュースがなくなるっていう、本当に見ていてみんな混乱しますから、それとテレビ局に対して悪いイメージ持つから、そんなもうむちゃくちゃなフェイクニュース読んでたら、国連加盟でもうみんな仲良くだったでしょうっていう、そんなもう余計な戦争のニュース流してたら世界中で余計なって、みんなの助けの良い話の方がいいのにっていう、もう災害が世界中でこれだけあるのにって、ダムの作り方からして、でも僕まあ49番ぐらいに河川水門開閉式ダム発電で、そのラン見てもらったら、
カラスガラの水源地と石井ダムって書いてるかな。その石井ダムとか撮影しに行ってますんで、まあそういうのを見てもらったら、ね、いろんなことをコメントしてるのも参考になると思います。ダムの作り方というものは本当はこういうものであると。まあそれははっきりと見てわかるんで、いろいろ参考にしていただけたらなと思います。まあこの本は政治家の方たちの仕事なんですけども。まあ、世界中に発信できたらなと思います。皆さん、ご協力のほどよろしくお願いします。チャンネル登録と通知と広めていただく件です。まあ、再生動画数がね、YouTube の世界は、登録者数が500人を超えて3000時間を超えたら、パートナーシップの方向へまず進めると。で、その、まあ、もうそこからライブ中継がもしかしたらできるかもしれないんですけども、登録者数1000人と、1000人以上と365日を過去遡って4000時間の動画の再生時間があったらライブ中継ができるのかもしれません。そのライブ中継まで僕はしたいんですよ。で、それで、まあ、例えばスポーツ業界の人たちへのいろんなね、質疑応答とか、そういったことを自分の動画でできたらなと思います。うん。そうすればエネルギーの問題とか、いろんなこと、まあ皆さん、多くの人がやっぱりそういうことを知らないで生活されてますからね、それに対しては、ああした方がいい、こうした方がいいっていう明確な答えを持ってるんですよ。商業原理的にもね。だから、その辺のところをみんなでうまく動けたらなと思います。あと、河川の氾濫に関しては、ほとんどのケースは、まあ、大きく3つに分けると、1つは土砂のかき出し。これを行っていれば大丈夫だったんです。それをシャベルカーで行わない。人間の手とスコップ、大きなシャベルで。1日数トンぐらいできますから、朝から夕方までで。だから、日本中の運動部の人たちに、時間給つけてあげて、1ヶ月のうちに土日、どちらか出勤して、だから1ヶ月に4日の出勤ぐらい。まあ、夏休みとかはもうちょっと出勤したい人は出勤してくれたらいいと思うんですけども、それで1人当たりまあ1トンだとしても河川の土砂のかき出しね、余裕ですよ。僕、秀和株式会社で灯油缶の、巡回販売1万リットル売ったりとか、僕以外の人たちもみんなそれその当時はしてたんですよ。2000年の頃持って運んでましたから、本当に灯油入れてで組に帰ってとか、まあそれは現場の時間が9時から9時、夜の9時までかかってたんですけども、まあ、まあ河川の土砂のかき出しは朝から夕方ぐらいまでなんですけども、まあそれでもね、一人当たり1トンぐらいはしてくれんかったら、こっちは10トン運んでるの、いくらなんでもそれぐらいはみんなできるでしょうの話になるんですよ。まあもちろん河川から引き上げたりとか、そういうのも全部計算に入れてですよ。で、それを計算すると、運動部のある、まあ、大学、高校合わせたら、1000校ぐらいはあるんですよ。1000校超えてくると思うんですね。で、運動部の人たちは10万人を超えてくる。高校1年生から大学4年生までという形で見ると、ここにプロのアスリートとかも、ジム行って体鍛えてる暇があるんだったら、スコップで河川の土砂かき出してて、それで筋肉つくからっていう話になってくるんですけども、まあ、それで町を守る話にもなりますし、河川の土砂をかき出しを行えば排水量が全然変わってくるんですよ。だから溢れかえることがない。で、あとは上流部から怖いのは木が流れてくることですね。土砂崩れとかがあって、あれが流れてくると河川が塞がっちゃうんですよ。そうするとそこの地点で完全には塞がらないですけども、排水量が極端に落ちるでしょう。そうなってくると河川から水が溢れる。あとは、まあ今時はもうなかなかないとは思いますけども、河川の、内側と、あと、まあ、河川の方が高い場合は外側をコンクリートで固めてないとき。コンクリートは薄かったらダメですよ。コンクリート、まあ、深さ、横幅が20センチぐらいある石垣をこう、ずらーっとこう、組んでいくような形。あれだったら、河川がある程度、水量は多くても、河川の氾濫は起きません。河川が土砂で、
もう普通に考えたら子供でもわかるのに、水があんなに大量に流れてるんだから、河川の横土っていつかそりゃ絶対崩れるでしょうの話、だんだん削れるんだからって誰でもわかるでしょ。そこの都道府県知事一体何してたのっていう話になるんですよ。本当にもう私から言わせると、その点をまあ3つほど、しっかりと押さえておくと、河川の土砂のかき出しを行ってもらったら、あとは河川の底をねコンクリートでひび割れてるところをまあ軽く埋めていきたい。まああんなものも簡単にすぐ終わりますよ。一日一人で何百メートルもできますから。コンクリート流し込むでしょ。グランド整備でトンボとか使った人ならわかると思うんですよ。グランド整備でこう、トンボっていう、まあ、木製のものでいいと思うんです。平たく広げるもの。あれで簡単にできますから、河川の底から、ひび割れていたりとか、地震とか発生すると、ひび割れるでしょ。そしたらそこから水が流入する、特に大雨の日とかは一緒に、まあ、小さな砂とか、大きな石とかも流れ込んできて、そこに当たる、削れる、どんどん、亀裂が広がる。そうなってくると、そこへどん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 水が流入して空洞化が始まるんですよ。で、阪神淡路大震災に関しては、僕の家の近く、神戸市兵庫区だったんですけども、生まれも育ちも、近くに港川っていう川があったんです。そこの上流のところに、僕は山のふもとのところに、河川の底へ 何回も降りて遊んでた時期があったんですね。だから見たことあるから知ってるんですけども、下のコンクリートがゴボッと割れてるんですよ。で、そこに、水深2メートル、1メートルか2メートル、2メートルぐらいはありそうかなぐらい、もう完全にえぐれていて、水たまりになっていて、コンクリートのここはこうえぐれてるでしょ。この先がどうなってるか分かんない。だからここから先でものすごい空洞が広がってた可能性がある。それによって一斉崩落で阪神淡路大震災が発生した可能性もあるんですよ。基本的には一斉崩落だと私は考えてます。資源、石油、ガス、石炭、金属類の採掘で、年間土砂のかき出しを含めると約、大体なんですけど、約200億トン分ぐらいの空洞は地下で出来上がってるんです。これはこの社会の現実であって、片や海面上昇の話あるでしょ。あれ本当はね、大きな点が3つあるんです。河川から土砂が海に流れ出てしまってる。世界中で。これ結構な量になります。あとは海底昇降と呼ばれるところがあって、海底の中で火山、まあ小火山が噴火していたりとか、海底から湧き上がってきて、金属とか湧き上がってる部分がある。海底で、海面よりも上がってきてないところで火山が噴火して、ちょっと海底が盛り上がってる箇所がいくつもある。それプラス人間が埋め立て地を作っちゃってるんですよ。この3点で多分海面がちょっと上昇してるんだと思いますよ。南極と北極の氷が溶けたところで、他の海洋面積の方がはるかに広いでしょう。全部溶けたとしても、大してメートル上がらないですよ。あれ、何が言い始めたか僕知ってるんです。ライディーンっていうアニメなんです。僕は生まれた頃か、1997年ぐらいか、その前に作られたアニメで、最後の方ね、もう音声全部消されてるアニメだったんですよ。北極と南極の氷が全部溶けた設定で、温暖化で、海面が64メートル上昇するとかわけわかんないこと言っていて、ある程度同じようなこと今でもテレビで言ってるんですよ、全国放送で。自分の目で見たらわかるでしょって、他の太平洋とかの面積、他の7つの海の面積、北極と南極の氷が全部溶けても明らかに他の水の面積の方が圧倒的に広いでしょって、何根拠で何メートルも海面が上昇するんです。ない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 、それはないっていう話で、だからね、その埋め立てをするでしょう、人間が。それをもうするにやめて、掘ったところにもう一度返したらいいんですよ。コンクリートのかけらとか土とかを。で、埋めてまえばいいんです。そうすれば一斉崩落起きないでしょ。これで地震の発生の数が少なくなる。北朝鮮なんかは正直に、まあ今から10年以上前なんですけども、石炭の採掘現場で一斉崩落が起きて震度4の地震が発生しましたってはっきりと言ってくれてる。本当に。本当に。もうね、
ろんなところでね、変えなきゃならないところはたくさん変えなきゃならないんです。本当に。もうテレビ局の人にもこれ、もう1年間のうちに何回も言って、やっと浸透した方なんです。以上です。皆さん長い間ご清聴ありがとうございました。本当に。まあ、皆さんと、今年お会いできるのを楽しみにしています。会えると信じています。入り口で。もうちゃんと案内するから、もうここで青井さん待っといてって、俺らも言われてるからって、ちゃんと航空警察の方に言ってもらえるように、これメモ、これメモ、これメモしといてください。28日、なんとか行きますか？もう正直、もう28日新幹線混んでるから、乗れるかどうか、本当は分かんない。何時に着けるか僕も言えないんですが、本当に行き当たりばったりの世界になりますから、なんとか突入しますから、新幹線の中に。で、なんとかかんとか行きますので、あんまりお腹減ってたら途中でご飯どっかで食べます。そうします。そうしなかったらこの間2019年行った時も持たなかったからリュックの中にパン2個だけ入れてたんですけど、昼ご飯食べないで3時に皇居の前行ってね、気遣いで赤坂御所の方歩きに行ってぐるーっと一周して、もうヘトヘトなって両腕がしびれてきて、それは神がかり的な力の方で血液が取られてる状態なんですよ、腕の力。これは犯人を逮捕しやすいような形での神がかり的な力の使い方で、僕何にも悪いことしてない。腕の血取られてる。まあね、まあスポーツの勝ち負けでもそういう現象たまにあるんですけどね、自分から血を渡す部分あります。まあその手の話は言い出したらきりないんでね、もう本当にこれぐらいにしておきます。これぐらいにしておきますって言ってからが長かったんですけどね。以上です。皆さん長い間ご清聴ありがとうございました。チャンネル登録と、着信通知と広めるのよろしくお願いします。あと公共に着いた時、本当にもうここにいてくれたらいいから、絶対車来るからって、ちゃんと会うって言ってくれてるからって、航空警察の人に言ってもらえるように、全員にしっかりと話回しておいてください。よろしくお願いいたします。本当にもう長年本当に心細かったです。皆さん話聞いてくださいっていう。まあ、面白い話を話し始めるのか、その時の僕の気分次第です、本当。ちゃんと佳子さまのお誕生日は楽しい話の方向でね、何か話し始めたらね、その方向に舵を切るだけでいろいろも話の引き出しものすごい数ありますから、欄と同じぐらい僕のホームページ、どうしようもないぐらいの情報量、それが大体頭の中入ってるんです。もうどうとでもできますから、皆さんご期待のほどよろしくお願いいたします。以上です。